NBT ようこそ。今日のオーラは大雑把の人類観察者と赤肌色、ね、このオーラは好奇心があるオーラなんです。明るい、いろんなことを調べたいオーラ、人間が好きオーラなんです。あまり他の人を判断しないオーラなんです。まあ客観的アブザーバーと言われてる、要するに他の人とか、社会などを見て判断しなくて、いろいろ見えて自分の意見、まあ自分の考えが作ります。しかし弱点はあんまりランダムだから、めちゃくちゃになる時もあります。ですから一番大きい問題は整理して、順番通りすることなんです。それできない時に自分の、あの大雑把ランダムようなやり方は信頼しなくて、結局、自信がなくなる時が多いのです。このオーラは自然が、好きです。自然に、自然の中、仕事するか散歩するか、自分のめちゃくちゃの考えが、しばらく休める。自然は、決まってる流れがあるから、期待ができる。だから安心できます。ですから、このオーラは結構庭師が多いなんです。そうしてない場合は、庭ような仕事した方がいいです。その庭、作るの流れが順番通りがあるから、こういうオーラについていい勉強になります。しかし現代の社会は、人生が忙しくなったり、テクノロジーが使いすぎる場合は自然に、いけないことになる可能性があります。ですから時々無理した方がいいかもしれない。ですると他の人会ったり、運動できたりとか、めちゃくちゃの考えが離れたりができます。なので、このオーラかなり、優しいフレンドリーような、性格があるから、どこでもいても友達作れるオーラなんです。で、まあメントような、性格から、機械などコンピューターとか iPhone とかなど、好きかもしれない。で一番特徴はこのオーラは普通の、まあ、ランミー的な、性格は順番通り1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 までの考え。しかしこのオーラはランダム7,3,10,9,1 みたいな、メトリックス、またはマトリックスような考えあります。ですから、全てのステップが同時に見える、何が先にやるべきか分からなくなっちゃう時も多いなんです。ですからいろんなアイディア見てごちゃごちゃ変えたりとか、新しいアイディアが出たりとかすることが多いなんで、ですから他の人を比べると自信がなくなる時が多いなんです。しかしうまく使える場合は他の人よりもたくさんできることがあります。例えば一つのプロジェクト始めて、全てのステップが同時に始める、他の人がなかなかできない、そういうのは。ですから現代、過去、未来、区別なかなかできない時もあります。ですから20年前の、事故とか起きたことが、昨日ような、思い出ができるオーラなんです。ですから、いろんなことを説明しようすると他の人が、追いつけない時もあるなんで、で混乱させる時もあります。ですからこのオーラは一生懸命相手何とかするまでに理解させた方がいいです。ですから一日の細かいことがイライラすることが多いなんです。忘れ物が多い、時間間に合うことが多い、順番通りができないことが多い。
忘れることが多い。その理由はやっぱり何が大事か、何が先にやらなきゃいけないかわからない時もあります。特に整理書をする時に、順番がわからなくて忘れるものとかなくすものが、探す時に、同じパターン繰り返して、どこに置いてたかっていうみたいなことがかなり多いです。ですからこのオーラは結構専門者になりやすいオーラなんです。例えば英語を勉強したい場合は、外国を行って、一生懸命いろんな人を話しかけたりとかするは学ぶことが早いなんです。やっぱり外国行った場合は同時に文法、実践的な英語、リスニングなど全部同時にできるから、そういうやり方はこのオーラがバッチリです。現代の教育はそれはなかなかしないなのであんまり合わない。ですから学ぶことが難しい。ちょうど、数学が分かってるところにいきなり、体育が行けなきゃいけないなんです。本当の理想の勉強のやり方、半日数学、半日言葉みたいな流れの方がいいなんです。次の日は、社会、半日、その午後に音楽とか何か。しかし、興味ある教科、一生懸命同時に勉強します。ですから、いっぺんにいろんな情報を吸収します。そうすると、サバイバル用の人生ができます。性格というと、子供らしいの性格はあります。他の人を喜ばしたい性格です。楽天的な生活がある。しかし、だんだん人類が信頼できない場合は、悲観的になる時もあります。このオーラが喜ばしたいし愛が受けたいし感謝してもらいたいオーラなんです。ですから自分よりも強い人が必要、意志の強い人。しかし強すぎる場合はこのオーラの考え方理解できない場合はうまくいきません。ですからこのオーラは頭の中いつもむちゃくちゃなのでしっかりしている、人生が実現できる人の方がいいなんです。ですから子供みたいに自分の考えは、他の人、言うことが多いなんです。社交的なオーラなんです。ですから頭の中いろいろ考えるオーラなんです。で子供ような、他の人を信頼するタイプなんですけども、で他の人の、変わってる性格、判断しなくてあまり気にしない時もあるなんですけども、理解してもらうことはあまりないなんです。ですから、関係の中に最初は一生懸命頑張るなんですけども、いろんなアイディアが出すすることもあるし、ですからただ利用された場合はだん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 信頼がなくなって、努力的がなくなることがあります。でこういうオーラが愛情がいろんな人が同時に愛ができるオーラなんです。抽象的な性格の中、しかし深い関係はなかなかできません。どこに他の人が信頼できないから、要するにずっとバカにされたことがあったから、結局深い関係するとまたバカにされるかなと思われちゃう。ですから関係うまくいけない場合は一人ぼっちになるかもなし、どうでも何もできないと思われてるし、どうやってその関係がうまくいけるようにわからないわけなんです。ですから結婚するときにやっぱり愛情を受けたい、安定な道行きたい。しかしうまくいけない場合はやはり子供らしいな目で見るなので、責任取る方法などがうまく分かりません。ですから相手は、自分の結婚してる人に、このオーラに対して、子供をもう一人がいるっていうような、ことがさせます。すると深い関係が難しくなります。
ですから結局、他の人に付き合うときの場合は、まあ、同じあの自分の、サービスカリーが消すのためとかなくすためとかでうまくいけない可能性もある。しかし相性の合うオーラはかなりいますよ。社交的なオーラだし自由に愛ができるオーラからみんな同時に喜ばしたい時もあるんですけども、このオーラが完成できる人の場合はうまくいきます。このオーラがいろんな文化も好きし、いろんな人類も好きし、まあ、いろんな人の変わってるやり方が我慢できる、判断しなくて行動を示します。ですから自由に、いろんな人の文化、いろんな人の言葉が学ぶことができます。向いてる仕事はいくつあります。リーダーシップ用の仕事はあまりできないなんです。みんな同時に、命令させることが、ね、結局どうになるかとか分からないからちゃう可能性があります。しかし人の関係とかみんな一緒に何かしましょう行動ができます。ですからマンタマンみたいな仕事の方がいいです。カウンセリングとか先生とか、要するに他の人を教えるような、仕事の方が、向いてます。ですから、今までやった仕事とか興味ある仕事とか専門者になることが多いなんです。で、弱点はやはりお金の使い方、あんまりランダムだから、整理しなくちゃいけないからみたいなものは合わないなので、お金なかなか、うまく作れないなんです。例えばお金がちゃんと貯金して整理しようっていうみたいな計算してもなかなか途中で、諦めることが多いなんです。時々他の人が豪華なものと思われているものに買って他の必要なものが犠牲する時もあります。ですから、結婚の中に、しっかりしてるの人の方にお金任せた方がいいです。一番いい仕事はやはり自分で決めて自分で教えるの方がいいなんです。例えば、まあ、庭師とか、ホテルの管理とかみたいな、自然の中ような仕事がとてもいいなんです。なければいろんな人会ったりする、例えば営業とか、カウンセリングとか、自分のビジネスは向いてないなんですけども、やっぱり、まあ、お金の計算のことが他の人に任せて、ビジネスパートナーもできます。コンピュータープログラムもできる。一遍に問題が見えるから、もちろん先生ような仕事、研究者もできます。で、研究者の場合はやっぱりランダムだから結局違う結果が出る、期待する、タイプなので、意外に、研究とかなど、理科も好きかもしれないし、まあ、できます。まあ、このオーラはちょっとスピリチュアル的な部分もあるんですけども、要するに神様が喜ばせたい気分があるので、まあ、普通の宗教入った場合はその宗教は柔軟性がない場合はあまり興味がないのです。ですから厳しいの命令みたいな宗教は、従えないからがあまり興味がない。このオーラは、宗教とかスピリチュアルような、話題が興味あれば他の人が平気で、喜んで話します。まあ、もちろんこのオーラ他の、細かいことがたくさんあるんですけども、質問あればぜひ、連絡してください。このビデオを見ていただいてありがとうございました。